こんにちは、学びオタクです。今回は SD ガンダムワールドヒーローズから曹操ウィングガンダム異性の曹を制作します。このキットは SD 三国総決伝の曹操ウィングガンダムが異性剣を手にし、日本風の装いへと進化を遂げたものです。ランナーについては合計8枚。まず箱絵を見ただけでもわかるように非常に複雑なカラーリングが特徴的です。丁寧に塗り分けることで見栄えの良いかっこいい仕上がりが期待できる反面、塗装の難易度が高いため上級者向けのキットと言えると思います。今回はこのキットを通じてモールドの彫り直し技術を改めて習得することを目標にしました。前回のアーサーガンダムマーク3の制作で実践した経験を生かし、さらに技術を深めるためにこのキットの緻密なディテールと多彩なカラーパターンに挑戦することにしました。このキットは特に彫り直しを施した際の効果がはっきりと現れるため、ディテール強化の練習素材として理想的です。完成度を高めるための試行錯誤が楽しめる一方で、完成後の達成感も格別なものになると感じています。今回も一つ一つの工程を丁寧に仕上げつつ、これまでの経験を生かして仕上がりのさらなる向上を目指しています。今回の制作では以下の4つに特に注力しました。1、肉抜き穴埋め。キット特有の肉抜き穴をタミヤのポリパテで丁寧に埋め、表面を滑らかに整えることでより完成度の高い仕上がりを目指しました。2、合わせ目消し。肩アーマーや刀の鞘に目立つ合わせ目を消し、部品同士の継ぎ目を自然に見せるよう工夫しました。合わせ目消しと同時につま先のエッジのシャープ化にも取り組み、全体のクオリティを向上させています。3、モールドの彫り直し。モールドをタガネで彫り直し、ディテールを鮮明にしました。これにより塗装後の境目がくっきりと際立ち、塗り分けの美しさが際立つよう工夫しています。4、塗装と墨入れ。複雑なカラーパターンに対応するため細かな塗装を施しつつ、墨入れで陰影を強調。特に光沢部分と艶消し部分のコントラストを意識した塗装が見どころです。ということで現在はゲート処理を終えたパーツを仮組みしている段階です。私、学びオタクは子供の頃にガンプラにはまり、そのままフェードアウト。2016年にプラモデル制作に本格復帰し、大人の財力で道具を買い揃え、ノウハウを学びながら実践し、スキルアップの過程を動画配信しております。仮組みの完成です。今回のキットは素組みの段階でもディテールが豊富で非常に完成度が高い印象を受けます。ただ塗装前提のパーツ構成となっているため、さらに手を加えていくことで完成度を高めていきます。これから肉抜き穴埋め、合わせ目消し、モールドの彫り直し、塗装と墨入れを順に進めていきますので、ぜひ工程ごとに見どころを楽しんでいただければと思います。仮組みを一旦ばらして肉抜き穴が目立つパーツに処理していきます。まずはタミヤのポリパテを使って穴を埋めていきます。ポリパテを盛り付ける際には後で削り出す作業を考慮して少しはみ出す程度に大きめに埋めていきます。足の肉抜き穴だけでなく胴体や手の手刀部分にもパテを使って穴を埋めます。ちなみに布テープの上で作業すると作業後の片付けも簡単でおすすめです。私も初めてこのことを知った時、とても便利だと思って感動しました。次に硬化したポリパテをペンサンダーで削り出していきます。削る際には特に足の形状を意識して慎重に整えていくのがポイントです。さらに削り出しの途中で細かい気泡が見つかることもありますが、その場合は溶きパテを塗布して隙間を埋めます。その後再びペンサンダーで滑らかに整えていくと表面がより美しく仕上がります。ポイントの2つ目、合わせ目消しを行っていきます。最初のステップは流し込み接着剤を使用してパーツ同士の隙間に接着剤を流し込むことです。この際接着剤をたっぷりと塗り、軽く圧力をかけることで接着面から接着剤がブニュッとはみ出す状態を作ります。その後ヤスリで削りながら合わせ目がきれいに消えているか確認していきます。その際うまく隙間が埋まらない箇所が出てくる場合もありますので、そのような部分には瞬間カラーパテを使って合わせ目を埋めますが、今回はタミヤの流し込み接着剤で埋めてみました。
いつも使っている流し込みのセメント SP と比較してタミヤの流し込み接着剤は乾燥に時間がかかるものの比較的粘り気が強く、合わせ目をより埋めてくれるように思います。一旦サフをして確認したもののまだ合わせ目が目立ったので改めて埋めてサフをしたものがこちらになります。いかがでしょうか。綺麗に合わせ目が消えてくれたと思います。肩パーツの合わせ目もこのように綺麗に消えてくれました。また余ったランナーを使ってつま先のシャープ化も実践してみました。ニッパーで大まかな形に整えたら、あとはヤスリで丁寧に形を細かく整えていきます。結果こんな感じでつま先がとんがってくれました。次にモールドの彫り直しを始める準備としてパーツ全体にサーフェイサーを吹き付けました。この工程ではモールドの形状を明確に視認できるようにすることが目的です。サーフェイサーを均一に吹き付けることでパーツ表面の凹凸や細かいディテールが浮き彫りになり、彫り直し作業がしやすくなります。また肉抜き穴を埋めた箇所や合わせ目が消えてくれたかを確認することも目的になります。3つ目のポイント、モールドの彫り直しに進みます。サーフェイサーで明確になったモールドをタガネで丁寧に彫り直していきます。この工程ではモールドをより深く鮮明にすることで塗装時の色分けがくっきりし、完成後のディテールが際立つ仕上がりを目指します。彫り直しの際はタガネを一定の角度で保持し、力を入れすぎずに慎重に進めることがポイントです。ゆっくりとタガネを動かしてラインをなぞるように進めます。この彫り直しを全てのパーツに施していきます。まだまだ技術が拙いため時々失敗したりしますが、その場合はタミヤの流し込み接着剤でリカバリするようにしてなるべく丁寧にやってみました。4つ目のポイントである塗装と墨入れに進みます。最初にクレオスの赤をエアブラシで塗装していきます。赤は塗装の中でも特にムラが目立ちやすいカラーなので光の当たり方を確認しながら慎重に進めます。今回は 0.18mm の口径のエアブラシで塗装しています。細かく奥まった部分から塗装しています。塗装が乾燥した後、エナメル塗料のブラックを使用して墨入れを行います。光沢があるとエナメル塗料がモールドに沿ってスムーズに流れ込み、余分な塗料も簡単に拭き取ることができます。この特性を生かし、墨入れは光沢のある塗料の上から行うのが良いです。次にクレオスのキャラクターブルーをエアブラシで塗装していきます。このカラーは鮮やかで深みのある青色が特徴で、キット全体の印象を引き締める重要なポイントとなります。またキャラクターブルーは半光沢の仕上がりになるため、この後の工程で光沢クリアを一旦塗布し、墨入れがしやすい状態に整えるのがおすすめです。今回は光沢クリアを塗装するのが面倒だったので、エナメル塗料でなくミスターウェザリングカラーのマルチブラックで墨入れをしました。キャラクターブルーは半光沢のため、エナメルだと墨入れの後に拭き取りを行う際塗料がにじむリスクがあると考えたからです。とはいえウェザリングカラーでもにじむリスクは変わらないかもしれませんが、次にグレー部分を塗装していきます。使用するのはガイアカラーのブルーグレーです。ブルーグレーは発色が良く、落ち着いた中にも深みのある色合いが特徴です。この色を選ぶことで全体的なデザインに高級感を与え、他のカラーと絶妙に調和させることができます。また一部のパーツには差し色としてグレーが使われている部分があるため塗り分けを行っています。この塗り分けにはマスキングを駆使しています。複雑な形状のパーツや細かな部分を塗装する際には
マスキングテープを細かくカットして隙間なく貼り付け、塗料が他の部分にはみ出さないよう注意を払います。ブルーグレーが十分に乾燥したら、次にクレオスのパープルを塗装していきます。塗装する際には他の部分に塗料がかからないよう細心の注意を払ってマスキングを施しました。この工程ではマスキングテープを用いて塗り分けが必要な部分をしっかりと覆います。特に複雑な形状のパーツはマスキングをきちんと行うことで仕上がりの美しさが大きく変わってきます。パープルを乾燥させている間にクレオスのライトブルーを塗装していきます。このカラーは主に刀と鞘の部分に使用されており、全体のアクセントとなる色味です。ライトブルーは鮮やかで目を引く色なので、他の色とのバランスを意識しながら塗装しました。パープルが完全に乾燥したのを確認したら、必要な箇所を丁寧にマスキングします。次にガンダムカラーのパープルを塗装していきます。この色は濃淡のバランスを取りつつパーツの立体感を引き立てる役割を果たします。ガンダムカラーのパープルの塗装が完全に乾燥した後、仕上げに向けて艶消しクリアを塗装します。ゴールド以外のパーツは全体的にマットな質感で仕上げることで重厚感と高級感を演出します。特にパープルやブルーグレーなどの色合いが落ち着いた雰囲気を持つため、艶消し仕上げがこれらの色をより引き立てます。こちらも艶消しクリアを塗装する前に各パーツに墨入れを施しています。ホワイトとゴールドの下地として黒のサーフェイサーであるエボブラックを塗装します。ホワイトは黒立ち上げ塗装を意識し、ゴールドは発色を良くする狙いで黒の下地を塗装していきます。もちろんマスキングは塗装前にしっかりしておきます。ここのマスキングを丁寧に実施することで細かい塗り分けを実現するポイントとなります。マスキングには時間がかかりますが、いずれ終わる作業と思えば個人的には根気よく続けることができます。丁寧な塗装を心がけて SD ガンダムで練習してきましたが、そのポイントはモールドの彫り直しとマスキング技術の2つなのではないかと個人的に感じています。このモールドの彫り直しとマスキングの技術が上達すれば、今度は筋彫りの練習をしていきたいと思います。次にアルティメットホワイトを黒立ち上げ塗装で塗装していきます。黒立ち上げ塗装とは黒い下地を生かしながら白を薄く重ねることで微妙な陰影や奥行きを表現する手法です。この塗装方法では下地をどの程度残すかが仕上がりの印象を大きく左右します。私は個人的に下地の黒がほんのり見える程度の仕上がりを好むため、そのように調整して塗装を行いました。エアブラシの吹き加減を調整しながら端の部分にうっすらと黒が残るようにしています。この控えめな陰影が全体に繊細な立体感を与えてくれます。画面越しだと黒下地があまり目立たないかもしれませんが、肉眼で見ると特に端の部分に微妙なグラデーションがしっかりと確認できます。完成後の質感を高めるための重要な工程となりました。胸のクリアパーツについては塗装前に黒下地を施しました。その上からクレオスのメタルブルーを重ねて塗装しています。黒下地を使用することでメタルブルーの発色がさらに鮮明になります。塗装工程では黒下地の上に薄くメタルブルーを塗装乾燥と重ねていき、塗膜が厚くならないように注意しています。また目の部分や額の部分にはクレオスのメタルグリーンを使用して塗装しています。今回制作している早々ウィングガンダム異性の層は使用するカラーが非常に多く、複雑な塗り分けが求められるキットだと改めて感じました。いよいよ塗装のラストはクレオスのスーパーリッチゴールドを使用します。ゴールドは特に入る色なので仕上がりに直結する重要な工程です。ゴールドを塗装する際には黒下地が必須だと個人的に感じています。黒下地を活用することでゴールドの発色が一段と深みを増し、
高級感のある仕上がりを実現できます。細かく塗り分けを施した部分は全て丁寧にマスキングをしています。そのためゴールドを吹き付けた後のマスキング剥がしがとても楽しみです。全ての塗装を終えたのでピンセットでマスキングを剥がしていきます。今回のキットは塗り分けが多いのでマスキングの量も多く、丁寧にピンセットでマスキングを剥がしていきます。マスキングを剥がす作業は塗り分けが綺麗に仕上がっているかが確認できる楽しみな瞬間です。ゴールド部分の墨入れにはミスターウェザリングカラーのステインブラウンを使用します。ステインブラウンはゴールドに落ち着いたトーンを加えるのに非常に効果的で、質感を引き立ててくれる色合いになります。墨入れを施すことでゴールドの立体感や陰影が強調され、全体的により一層引き締まった印象を与えることができます。いかがでしょうか。前作と比べても丁寧な塗り分けができたように感じます。まだまだ拙い作品が多いですが、プラモデルの塗装やマスキング、筋彫りなどのスキルを学びながら実践し、より完成度の高い作品作りをしていこうと思っています。学びオタクの上達具合を生温かい目で今後も見てもらえると嬉しいです。ということで SD ガンダムワールドヒーローズ早々ウィングガンダム異星の層を制作しましたが、いかがでしたでしょうか。このキットは SD 三国伝より早々ガンダムが異星剣を手にし和風の装いをしたものとなります。パッケージイラストを見ただけでかなりの色の塗り分けを覚悟しなければならないと感じ、購入後自分のスキルが上がるまで積んだままにしておりました。よって満を持して制作してみましたが、個人的に非常にうまくできたのではないかと感じました。上級者の皆様はまだまだ学びオタクの拙い点にお気づきでしょうが、個人的にも満足度の高い仕上がりになったと思っています。先ほども話しましたが、学びオタク的には細かい塗り分けにはモールドの彫り直しとマスキングスキルの向上がポイントだと感じました。ということで SD ガンダムワールドヒーローズ早々ウィングガンダム異星の層の評価はこちら。素組みの段階からも分かるようにとてもではないですが、シールでの表現はほぼ不可能で細かい塗り分け必須のキットとなっております。とはいえ細かい塗り分けの練習にはもってこいのキットとなっております。プラモデルのスキル向上を目指す方であればぜひチャレンジしていただきたい一品となっております。なので初心者おすすめ度は星1つです。異星の層は和風の装いにもかかわらず少し中華な要素もあり、非常にかっこいいキットだと思います。細かい塗り分けをして飾った暁には非常に高い満足度を得ることができるかと思います。ぜひ皆様もチャレンジしてみてその感想をコメントしてくれると嬉しいです。私もスキル向上のためどんどん学んで実践していきたいと思いますので、その上達過程を見守ってくれると嬉しいです。そして今後もプラモデル制作の腕を磨き、制作過程やノウハウを発信していきますので、ぜひチャンネル登録、高評価、ベルマーク通知の設定もよろしくお願いします。それではモデラーの皆様、良いプラモデルライフをお楽しみください。最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。